皆さんありがとうございます。それではカラオケ配信していきます。ぜひ聞きながら星投げカウントご協力お願いします。この配信は0時までです。30分を切りました。うおーうおーうおー、というわけでやっていきます。よいしょお品上げカウントよろしくお願いしまーす。よいしょよいしょよいしょ。トゥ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 、やばい。お、来た。じゃん。それではカラオケ配信楽しんでいきましょう。可愛くない？これ。立つその夢は雲がかかる頂に似ている。現実は厳しい、登るのは辛い。思うようにいかない、諦めながら歩いた絶望を、時に逆風に吹かれたり、強い雨に行く手を阻れて、後から来た人に抜かれてしまった。
ラストの1秒まで、ロストの最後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 0秒まで応援よろしくお願いします。皆さんありがとう。さあありがとうございます。あしたとか頑張ったとか口にするな。今の自分見せてみろ。ここがロゴスだ。さあここで飛べ。前を向いてさあここで飛べ。わおわお、ありがとうございます。皆さんありがとうございます。あーすごい差が縮まっている。みんなありがとう。ではではでは、続いての曲を入力していく。それでは続いての曲いきましょう。レッツゴー。ダン。わあありがとうございます。くまちゃんタワーたくさんありがとうございます。ファンご本人登場、ゆみりんさん。君の目の前には無限が横たわる。銀河を飲み込んだ夜明け前の海。どんな勇気き出せば渡れるのだろう。遥かな大陸よ、本当に存在するのか。見えないものほど見たくなるんだ。自分のこの目で確かめたいんだけ。誰かの受け売りじゃ意味なんかない。若さは向こう見ず、無謀な夢は覚めることがない。まぶたの裏ずっと焼き付いてる。叶うことない。願いだからこそ手を伸ばし続けられる。希望という名の言い訳しながら、そんな低い星を見てどうする。愚かな奴だと笑われかっていたことない世界へ Go ahead Hey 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 hey。まだ流れていない涙に怯えるな。未来の悲しみは
後で泣けばいい。残された時間を考え始めた時、必死に目指していた想像の島が消えてゆく。遠くの脳ほど欲しくなるんだ。自分の力も試したいんだの。近くのものなんかで妥協するなよ。いつかは気づくはず。無謀な旅で大人になりなよ。計画通りなんてありえないさ。トラブルだらけの遠回りだから、夕焼けが美しいんだ。楽をするなと今言われたって、そんな説教聞きたくないだろう。もっと手堅い夢ならば、いつもと同じ景色だ。皆さんありがとうございます。止めどないギフトが止めどない。みんなありがとうございます。星投げカウントご協力してくれてる方もありがとうございます。たやすい道など選んだら負けだ。根拠はなくても自信があればいい。挫折の時には味わってみろ。人生は長い。無謀な夢は覚めることがない。まぶたのラズっと焼き付いてる。叶うことない。願いだからこそ手を伸ばし続けられる。かなり、ありがとう。無謀な夢を後悔するな。傷ついた分だけ強くなるさ。孤独の道で誰かと出会ってたくさんの愛を知った。もしも一度やり直したって、また同じ選択をするだろう。人は無謀な夢を見て新しい世界を生きる。わあ、皆さんありがとうございます。今私はすごく平常心を保とうと頑張っています。みんなもありがとうございます。みんなありがとうございます。まだまだ続きます。わあ、0時までってもドキドキ。それでは続いての曲はこちら。ありがとう、星野義しに来ましたって、ありがとうございます。皆さんありがとうございます。はいはい、あと15分。うわー。空に散らばった星のどれが輝くのだろうと聞かれても、誰もきっと答えられない。暗闇の先にここから見えない光がある。ステージの片隅でもがき続ける。悔しさや虚しさも青春の時。少女たちよ、もうすぐ夜明けが来る。夢の未来はこれから始まる。もう少女たちよ、何も諦めるな。悲しいことなんか全て捨てて、全力で走るんだ。わあ、皆さんありがとうございます。作
めちゃめちゃ縮まってる。ありがとう。初めましての方もぜひご協力お願いします。人の目に触れる星と気づかれない星、そこにはどういう下がるの光、届かないくらいに離れているとか、雲のせいだとか、理由が欲しい、思うように生きられない、今の自分がもどかしく不安なら背中を押そう。悩みながらいつしか強くなれる、今日の涙は明日の力さ。悩みながら前へ歩き出せよ、立ち止まったらそこで終わる。頑張って頑張って、沈むの。めっちゃ縮まっとる差が。みんなありがとうございます。ありがとう。 FTU、 あ、待って、早かった。 FTU、 OBA 少女たちよ、もうすぐ夜明けが来る、夢の未来はこれから始まる。 WOW 少女たちよ、何も諦めるな、悲しいことなんか全て走るんだ。それでは続いての曲、こちら、ドン。わあ、こっからだ。みんな頑張っていこう。走り出すバス追いかけて、僕は君に伝えたかった、すぐ
ごい、めっちゃ縮まってる。感情を吐き出して今すぐ素直になろう。わー、めっちゃすごい。わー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 、すごーい。それではそれでは続いての曲いきまいよー。わー、すごい、めっちゃ縮まった。行くぞー。わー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 、さあヘタレたちよ、頑張れー。期待されてないってすごく楽なんだよね。あいつにはできるわけないってみんな思ってるからさ。確かにこういうの向いてないし、一生懸命やります。頑張れって言葉これ以上言いたくない。だって君は十分頑張っていること知っているから、そこそこでいいんじゃない。向きになることない。辛くなってしまったら歩けばいいし、休んだって問題ない。人は誰だって だらしない生き物だけど変わってみたくなる。そう、これをきっかけに行け。ああヘタレたちよ、ここらで一丁走ってみないか。さあ一度くらい、何がなんだかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか、何年かぶりに全力で最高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 気持ちいい自分に。せーの、頑張れ、頑張ろう。必死なのってさ、なんかかっこ悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかな。いやでも僕よ、だからリボイン、わー。力の入れ具合誰もそれぞれだろう。汗をいっぱい、5分、あと5分、あと5分切りました。努力が見える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで突き進むやつもいるってことさ。歩幅が違えばスピードも違う。順位は競わないよ、ただゴールを目指そう。進め。ああ落ちこぼれよ、昔のまま生きててもいいけど、そう本当は昔はかなり速く走っていたんだろう。それをやる意味は何もない。しらけてるだけじゃ逃げられない。それでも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 腰を上げて、せーの、頑張れ頑張れ。うわー、めっちゃ底開いてきた。でも諦めないぞー、へたれても頑張る。うわー、あと3分、みんな頑張るぞー。褒めてもらえない、僕らの人生、そんなのどうでもいい。さあやるかやらないか、いくぞ。ああヘタレたちよ、心で一丁走ってみないか。何が何だかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか、何年かぶりに全力で最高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 気持ちいい自分に。
はずっと下手だって言われてきた。自分も下手だって思ってきた。ここで1回くらい頑張ったってそれは変わらないけど、なんかちょっとやってみようかな。下手だってやるときはやるよ。わー、みんなラストスパート、あともう少し終わっちゃう。わー、頑張っていくぞ。一体誰のために走り続けてるのか、ふと疑問に思って立ち止まりたくなってしまう。こんな辛い思いしてどこへ。わ、やばい、60秒切った。うわー、みんなあと1分切った。道とかあるだろう、くじけそうな時には、風を味方にして、背中を押してよ。わー、あと30秒だ。みんなが溢れ出す、急な坂道は続いてる、もっともっと先へ。わあ、みんなありがとうございます。あと3秒。わあ、12時みんなありがとうございます。わあ、ありがとうございました。めっちゃ楽しい7日間だった。すごい、ありがとうございました。これひまたぎ、ひまたぎしてるよね。そう、ひまたぎしてるの。ひまたぎ配信ができるの。わあ、みんなありがとうございました。そう、ひまたぎ配信ができるんです、これ。そう、切れてないけど、これで、そう、いいの。今日は切れないの。今日は切れないの。そうなの。すごくない？わあ、みんなありがとうございます。そう、イベント特別仕様なんです。わあ、皆さんありがとうございます。バグじゃないよ。そう、今からお礼の配信、余韻にひたひた配信。わあ、みんなありがとう。あ、初見でごめんね、もう少し早く気づけばよかったって。初めましての方、よかったらこれを機に推しにしてください。嬉しい、なんかこのイベントを機に出会えた方もいるからすごく嬉しい。これからもずっと一生一緒にいてくれや。みんなありがとう。そう、わあ、みんなありがとうございます。余韻ひたひたタイム、寄せ鍋隊の皆さんありがとうございました。そして応援してくださった皆さんもありがとうございます。なんか歌がいい感じに終わった。歌がいい感じに終わった。すごい、楽しかったね。もしギフト投げないでいいと思うなら投票モード、投票モードに、何それ何それ、なんか楽しそう、やってみよう。で、私のね、私の携帯ね、みんなのね、みんなのね、ギフトのね、勢いにね、あのね、対応できてなくてね、ずっと荒れないよ。やけ、私こっちのね、iPad でね、みんなのね、応援見てた。そう、ありがとうございます。あ、すごい、ありがとうございます。たくさんありがとうございます。わー、ありがとう。いや、そうなんよ。私さ、もう最終枠のさ、配信始まる前にさ、
配信枠の最終枠の配信さ、もうさ始まる前にさ、なんかさ、そうこの配信ルームに一旦入ろうかなって思ったんよ。でもさ絶対怖いなと思ってさ、そう入らんでおったんよ。でもさいざ入ってみたらさすごくてさ、めっちゃ落ち込んだけどさ、めっちゃ落ち込んだけどさ、めっちゃ平常心保って頑張ったらみんながすごい追い上げてくれてありがとうございます。みんなありがとうございます。すごいなんかイベントのイベントのなんか配信で最後でなんか最後になんか泣いてる人たちの気持ちがすごい初めて分かった。みんなありがとうございます。これは涙ではありません。ありがとうございます。味がこぼれてきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。そう代謝が良くて。すごい。わあ。ありがとうございます。わあ。私もう寝るわよって、ありがとう本当に。見に来てくれたみんなもありがとうございました。みんなもよく寝てください。明日みんな、そうだよ明日直接会えるお話し会だから、まあ涙ではないんですけど。そう私はでも泣いた次の日に目が腫れない方法を知ってるからね。わあみんなありがとうございます。合言葉は幕張メッセで会おう、幕張メッセで会おうみんな。わーすごい嬉しい、ありがとうございます。もし欲しがったら会いに行くんだかってぜひ会いに来てください。そう2以上が掲載される。いやめっちゃみんながめっちゃ頑張ってくれてたから本当に嬉しい涙です。これは悔しい気持ちとかではない、達成感。わーうーんありがとう。お忙しいせいでございます。
待って、マイク、待って、マイクが、マイクが、待って、マイクが涙じゃない、汗で、マイクが汗でちょっと、やばい、壊れそうになってる。壊れそうになってる。待って、絶対マイクが、マイクが、やばい、マイクが瀬戸内海、マイクが瀬戸内海になっちゃった、どうしよう。こういう時ってどうしたらいいんだろう。あ、マイクを取ればいいんだ。マイクを取ればいい。わー、みんなありがとうございます。マイクが瀬戸内海。あ、嘘や、私のどっから聞こえてなかったんだろう。どこから聞こえてなかったんだろう。およよよ、ちゃんと聞こえてた。うわ、喉の音、え、喉の音やばい、私が話してたこと全然聞こえなかった。私めっちゃいいこと言ってたのに。私めっちゃいいこと言ってたのに。お、え、ありがとうございました。大竹ひとみさんのファンの方もありがとうございました。すごい、ルームに来てくれた、嬉しい。いい戦いをありがとうございましたって、すごい。なんかさ、ファンの皆さんの総称が丸々たいっていうなんかところに、すごい、なんか私はすごい、なんかお、似てるところがあるって思って、すごいちょっと運命を感じちゃいました。あ、待って、私全然何言ってるか分かんなかったんだ。うわー、いい話っぽいところから、あ、告知の話、あ、告知した、私なんか、あの、海に潜ってた私告知してた。あ、告知、お、え、告知をもう一度お願いします。ちょっと通じ通しておる。あ、ただいま STU48 懸命目シングル息をする心が、あの、絶賛好評発売中、絶賛好評発売中です。あの、それに伴いオンラインお話し会、直接会えるお話し会、ツーショット写真会、サイン会などなど、いろんなイベントが開催中です。このね、私の、こっちの上の緑のバナーからの詳細止めますんで、皆さん会いに来てくれたら嬉しいな。会いに来てください。お腹の音そこが鳴っちゃって、いや、ほんまそれ、そう、突破隊さんよね。私もう笑うてたんだ。あい、待って、90位って言いよったところから、やばい。私さ、なんか涙でさ、なんかさ、こう何かを水没させてしまうっていうか、ことが人生で2回目です。え、大丈夫かな、ちょっと明日、ちょっとこの水没しちゃったマイクちゃん配信中に繋いでみるわ。乾かしてみて、壊れとったら、まあ思い出やな、それもそれで。普通にイヤホンとして使おう。もうマイク部分が壊れちゃっても使えるから。ゆめりんさん、ありがとうございます。90位に入ってくれとる、嬉しい。いや、本当にそう、みんなからすごい、あの、めっちゃ強い方だよっていうのを聞いてたから、すごい、そんな方に食いついていけたのはすごい。え、めっちゃすごかったよな、本当に。みんなありがとうございます。はい、私の寄せ鍋隊もちょっといつか突破隊さんみたいにね。これからみんな
育っていきましょう育っていきましょう。そう、マイク水没した。今気づいた、ソロイベントの時で、そう、これあのソロイベントっていうか、あの水族館の時に着てたやつ、宮島水族館。ネックレスとして使おうか、そうしよう。デイリー投げときます、ありがとう。え、美人すぎるって嬉しい。ファンモアさん、ぜひお話し会会いに来て。推しに、いつか、いつかっていうか今日から推しにしてみませんかいい、え、すごすぎる。アバターもらえましたって、おお。うん、ね、エミリーさんすごすぎる、ほんまに。わー、ありがとうございます。だよね、なんか私初めて、えなちゃんとの鍋パーティーイベントお願いします、やろう、いつか。えー、すごかった。90万ポイントから16万までしてみせたとこって、ねっ、ねっ、すごすぎる、本当にすごいよ。戦い抜いた、放浪してるから釣ってくださいな。やばい、なんかやばい、ごめんなさい、今ちょっと全然可愛くない声が出た全然可愛くない声が出た。しかもなんかさ、喉の調子さ、めっちゃ歌いまくって良くなったんやね、逆に。でもすごい、なんか楽しいね、こうやってコメントしてくれる方がたくさんいるとめっちゃ楽しい。えー、みんな、みんないなくならないでみんないなくならないで、もうこれからもずっと配信見に来て、毎日配信してるので、なんか寂しくなっちゃうな、配信切りたくなくなっちゃうよ。ちゃんと釣る時の声、ちゃんと釣る時の声、そう、めっちゃ大物でしたわ、今大物が釣れました。ラブラブ、これからもカラオケ配信楽しみって、なんか世界で一番楽しいカラオケ配信だった。うん、どこの世界で、私の世界でです。うん、いや見ても本当になんか源泉かけ流しって感じ、なぜだろう、ここで、ここの、ここから水が止まりませんね。石油でも掘り合ってたのかな、やばい。こうやってね、こうやってね、みんな泣いた時はあの目とかこするとめっちゃ、あのめっちゃ腫れちゃうから、絶対極力こすらないこと、これが私のアナザースカイみたいにしちゃった。わあ、みんなで余韻を楽しんでるこの時間最高ねえ、切りたくないな。みんな明日も、明日からも配信見に来てくれる、ずっと言えない絶対イベント、明日朝早いん。いや、もうあのイベント、イベントをしている私からし、イベントを経験した私からとしたら、あの全然早くない全然早くない、あの全然早くないです。とりあえず歯磨いてくるよって、歯磨きながらぜひ見て奥歯磨き忘れが多いからよく磨くんだよ、歯の裏もしっかりね あのあのいますよ、ありがとう、あはーんって、えあー、小林さくら子さん、はじめまして。わー、チャケさん、ねえねえ、そう、私さ、ずっと知りたかったんよ、めっちゃずっと知りたくてさ、大竹ひとみさんってさ、なんでチャケさんなん、どう変形してチャケさんになったかをめっちゃ知りたくて、そう、
でもなんか直接ファンの方から知りたくて調べずにいたんですよ。よかったら教えて。めっちゃどうなんだろう、ねね、2位でもさ、2位でも一緒に韓国行けるのかな、なんか不安になってきためっちゃ大滝ひとみさんのこと知りたい。だってめっちゃチャケさんってニックネームチャケって書いてあった瞬間にうわめっちゃチャケさんって呼びたくなるもんしんどくないよ。わー大滝さんはですいい戦いでございました。でもこういうところなんだろうね、すごいな、こういうところもさすがだ。だってショールームアワード様ですもんね。こういうところだ、アフターフォローってやつだ。ありがとうございました。なんか心が癒された。アバターめっちゃ増えとるってね、ありがとう。私のアバターさ、みんなこの期間中にさゲットしてくれたね、どう大竹さんが大丈夫、わー私も会いたいです。え私もえそう、大竹さんの髪色マジで最高じゃない。私なんかもう金髪にしたい欲、うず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 してる。でもみんな知ってるでしょ、私が銀髪のキャラクターが好きだってことを。今後も顔を出させるとき出させていただきます。ありがとうございます。そう、涙流しきるといい。わあ、宇宙さんもありがとうございます。ね、よかったら、あの時戦った渡辺さんだと思って。渡辺さんはね、寄せ鍋隊って言うんですよ。ファンの方の総称が寄せ鍋隊なんです。そう、だからなんかすごい、あ、共通点があるってめっちゃ嬉しかったです。私たちも。突破隊さんみたいに強くなれるように頑張ります。よかったらね、配信してたらあって寄せ鍋隊の人やってね、覗きに来てくれたら嬉しいですあーそう、めっちゃ韓国楽しみ。え、韓国超楽しみなんだけど。えなー、みんなにもお土産話いっぱい持って帰るね。そして美人百花さんの発売されたら絶対ゲットしてくださいね。グラビアでの髪型期待してるって、もう私はこのためだけに髪の毛を伸ばしてきたのかもしれない。ついに来たぞ。明日からも配信だしね。でありがとうございます。歯磨き済ませてる。韓国楽しんでてありがとう。え、そう、パスポートって一旦切れたらさ再発行しなくちゃいけないのかな。だよね、絶対。てかもう私あのパスポートの写真を変えたすぎるパスポートの写真変えたすぎるからちょうどよかった。ほんまにあのもう今このまんまの状態で撮りに行きたいんだけど、なんか謎に今日美女いいというね、みんなのおかげだぜ。うん、ありがとうございます。あ、待って、ルーツが分かった。茶毛さんの大竹、すごい、やばい。大竹、かわいい。なんかみんな知ってるな。お茶犬って知ってる？お茶犬。私がちっちゃい頃めっちゃ流行った、なんかお茶犬に似たっていうか、お茶犬の中に入ってる茶毛さんだからめっちゃすごい。そういうことか。お茶系さん。大竹さんって、まあでもそう、でも初めて。私の今までの学生時代に大竹さんって人いたけど、大竹さんってなった人はいなかったから、すごいな。あ、お疲れ様です。突破隊さんの皆さんありがとうございます。なんかいつかまたみんな、これが何かのご縁かもしれない。なんか STU 内でイベントがあったらぜひお力をお貸しいただけたら嬉しいです。
なんかその時に、あっ、STU48、あイベントやってるんだみたいな、 STU 内で、あこの方なんか見たことあるなみたいな、ね、よかったらいつの日かあーそう、あやばい、1位ビジネスクラスで2位エコノミーだったし、もう私もどんなとこでもね寝れる人やけん、てか、ね、寝るとかないか、寝る時間もないか、だってすぐ着くじゃん、私でもどんなとこでも寝れるんですよ。私絶対にやっちゃダメだけど、道路のど真ん中で絶対にやっちゃダメだよ、道路のど真ん中で今から寝ろって言われたら、いや寝れるそのぐらいどこでも寝れる。皆さんありがとうございました、わーありがとう、突破隊さんめっちゃ来てくれてありがとうございます。もうなんかそう、会えるまでにたくさん調べます。パスポートね、パスポートってさどんぐらいで作れる金髪怒られるよね。そう、私さ、そうさっきさ調べよってさ、そうあのドラフト3期生さんのさ楽曲でさ、なんかあのオーディションの時の課題曲だった曲を歌いたくて、私すごい好きでと思って調べよったら、そう大竹さん出てきて、ドラさんさんなんじゃーと思って、そうめっちゃ感動しためっちゃ感動した。あチャーターしようね、もう、あコメントラグっていうか、私そういつもの配信、いつもの配信をさ全部コメントを読んでる民なんですよ、だからすごいみんなありがとうございます、たくさんコメント、ドラさんさん、ドラさんさんね。パスポートは新規だったら 2,3 年か。もともと持ってたのが期限切れたらまたあれだよね。あれだよね。あ、待って、お酒飲んでね、道路とかダメだよって。でもね、そのコメントの下にね、道路で寝たことあるよって人がいるんよ。飲んでも飲まれちゃダメだぞ。そう。ありがとう、ありがとうございます。そう楽しみだな。友達は道路で寝たら財布が別の場所で見つかりました、なお中身は、ああ中身は取られていないと信じたい、インジャパン。えっチェケさん千葉出身、え幕張ってさ千葉、私幕張のこと千葉だと思ってるんだけど違う、やっちまってるな、私やっちまってるな。明日ね幕張でね、幕張で直接会えるお話し会があるんです。道路ではないけど公園で寝たことある、マジ。すごい、あショールーム選抜さんのあれだよね、私見たその MV。 お酒はいける口ですか、たしなむ程度みたいよ、あー私もたしなむ程度、たしなんでます私は人に合わせれるタイプ。
って私本当に幕張って千葉の、えちょっと今私半信半疑っていうか 50% ぐらいの割合で、あ合ってないやろなって、うん、か神奈川県とかかなって思いつつも千葉かなみたいな、ちょっと聞いてみたけど本当に千葉なの、本当に千葉、わーい、明日チャケ三軒に行きます。チャケ三軒に、あれおしましって明日ないんだっけ。あそうそうそう、26日にミニライブがあるんですよ。幕張だよね、そのまんまだよね、ネズミーランドの近くなんだ。ジバニャン、ジバニャンじゃなかった、ディズニーが近い。千葉なんだ、千葉だ。コメントのラグがすごくて何分後に届いた今のコメント、このコメント、お26日のミニライブ行きまして、回ってます、結構いい席が当たったわで、わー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 、みんなライブ、日曜も暇してるから行こうかなって、え待ってる、寝ますな、いい夢を、ていい夢を見てね、ありがとう、応援してくれて楽しかったよ。東京特許許可局局長、私は早口言葉が得意です。あそう、かなり回復してね、コメントラグって私がめっちゃマイペースにあのコメント読んでた。えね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 え、ミニライブってさ、ミニライブってさ、ミニライブってさ、あれだよね、当日買ってもいけるやつだよね。そう当日あの息をする心の CD を購入してくれたら参加できます。私が参加させていただけている曲が自然淘汰主義っていう曲なんですけど、そうなんです、その曲もめっちゃいい曲なので聴いてください。あ当日券はそうだ、ライブはないけど、そうだ、グループお話し会、グループお話し会で そうライブとグループお話し会があるんですよ。だからグループお話し会私の連来て、ライブは多分もうね予約の時点でもう埋まっちゃってると思う。そう待ってる調べてみるね。もうめっちゃいいとこに CD あるでしょ。めっちゃいいとこに CD あるでしょ。ちなみに私の声が入ってる CD はあのタイプ A です。あそうよ、千穂さんのライブは、あそう、あのね千穂さんのソロ公演もあるんですよ。あの AKB48 さんで何度か選抜入りされてる STU48 の石田千穂さん、みんな絶対知ってる、みんな絶対知ってる。そう千穂さんのミニライブもあるんですよ、その当日に。もしかしたらあれじゃない、当日行ったらライブ当日券あるかも。来て待ってる。千葉にお住まいの方待ってます。そうだよ石田千穂さん、でも本当にみんなSTU の楽曲めっちゃ素敵な曲ばっかりなので、みんな見に来てください。合言葉は幕張メッセで会いましょう。じゃあみんなこの配信は45分になったら終了するよ。今確認してきたけど、うわめっちゃありがとう。ミニライブも当日券あるって、え待って、なんか今めっちゃいい前髪になった。
明日もこの明日もこんな前髪になればいいな。そうタイプ A に収録曲があります。ちなみにね、私のね配信画面まだね未だにバグってんの。じゃあ45分まで、え、なんかあのみんなが言ってたあの投票のやつやってみたい。ちょっとじゃあ、え、ちょっと待ってね、このバグを一瞬直すけんクレームになるね。目をこらでんねげりん、あー、みんなみんなが来た、みんなが来た、みんなが来た。そうこれさ、みんながさ壇上にもさ、私がポツンって一人立ってる状態だったの。こっちの端末は投票にしたらこちら星抜けできないよね。ほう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 、え、でもなんかちょっとやってみていい？なんかこれはどういう効果があるんだ。あれか、そういうことか。なんかめっちゃあのめっちゃなんか、え、これってさ何個まで選んでいいの？じゃあ12個まで選ぼう。12個まで。え、目腫れ、ごめん0時過ぎてたわえ、桜吹雪とか見れたよ。見れた、わーすごーい。なんかイベントのさ最後を思い出す。これはどういう技法ですか？これはどういう技なんですか？これは投げていいよ、すごーい。イベントのなんか最後みたい。あ、そういうこと。ほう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 、こうすることによって、へえ、待って、すごいね。あ、私めっちゃ画面に近づいてる。玉入れ、じゃあみんなの私への愛はレベル何途中で変えるの卑怯すぎやな。途中でさそんなん言っちゃうの、途中でそんなん言っちゃうの卑怯だわ。え、そういうことか、優しさにあふれた技法だ。どういうことってあ、そういうこと。これってさ、考えなかった、そういうことか。これってさ、弾の投げれる数って決まってるのか。で、あの12まであるってことか。おー、すごい。きつかったですが、もしイベントが次あったら出たいですか？挑戦したい。え、そう、25まであるところを私は分からずに、何も分からずに12にしてしまった。12までに、え、神戸コレクションあるのかな。私さずっと夢だったんですよ。そうだ、みんなありがとう、夢を叶えてくれてありがとう。私ずっとモデル関係のお仕事をしてみたくて、雑誌の紙面に載ることが夢だったんです。皆さんありがとうございます。1ページすごくない待って、すごくない、ありがとう。投票結果見まーす。せーの、投票終了。おい、おー、12、みんなの私のアイレベル12、イエーイ深夜テンションですね、これが。均等、さすが。1が2、6が2、1が2。あ、これからもなっちゃんが1番の1ってことですよね。はい、そういうことです。はい、はい、はい、ポジティブポジティブ。
この渡辺夏樹先生なんと身長156に対して生活になる、すごい、あの私のスタイルそのままを書いてくれてますねおもろおもろ、こういう楽しい人がたくさんいます。なっちゃん願いが叶ったよ、やりないでくださいね。これからもたくさんの夢を叶えていきたいと思っています。今は本当に人生って何があるか分かんないからね。あなたが一番、渡辺さん、あなたに押し虫できる、そうだよ、押し虫できる、押し虫できる、待ってる、横浜の TM でーすって来てわーい、今の私のテンションの番号で示しました。お、矢上さん可愛い、ありがとうございます。5、6時間目、待ってる、超タイミングいいじゃん、出会いに感謝じゃん。そう、私は12に導かれていますので、平成12年12月12日、待って待って、ねえみんなお土産何欲しいみんなお土産何欲しい、私タイプ A、 そう平成12年12月12日生まれなんですよ。そう、すごいじゃろう、化粧品って、じゃあパック、大量のパック、キムチ、海苔、待って、それって持って帰れる？ただなんかさ、キムチさ発酵して、なんかさ飛行機の空気圧でなんかボーンってなりそう。なっちゃんのスマイル、このスマイル何円？七並びいつか対戦しないで、そう対戦しよう。さっきね、息抜きにね一回ね七並びやった。あ、そう、ついでに、そうだ、ついでにとかじゃない、今の言葉削除。今ちょうどヤンマガさんの、ヤンマガ今 STU でちょっとイベントやってまして、STU でイベント、あ、もうちょっと早く言っとけばよかった。STU でイベントやってまして、ヤンマガさんのヤンマガウェブっていうやつに毎週メンバーが掲載させていただいてるんですけど、私は先週に掲載されました。無料で見れるものもありまして、有料にすると高画質グラビアが30枚以上も見れます。ぜひ皆さん500円、ワンコインでその30枚の写真見れちゃいますので、ぜひ見てください。ヤンマガウェブ渡辺夏樹で調べたら多分出てくると思います。よろしくお願いします。で、ちょっとなんか美人百科どんな感じになるんかなっていうのをちょっとみんな妄想しといてくれたら嬉しい。12時に生まれてたりしませんか？私ね、何時だったっけ、3時ぐらいに生まれた気がする。3時ぐらいに生まれた気がする。いや、ユミネさんが何々が星になっちゃう、教えて、ユミネさんの欲しいもの。ハッシュタグヤンマガウェブ商売とか言わないで、商売とか言わないで、これが私の生き方なんだが生き様と言ってくれ。そう、おやつの時間、おやつの時間じゃないよ、夜更かしタイムの時間だよ。韓国のお土産希望、何が欲しいとか言ってなかったのかな。こんばんは、ゆうさん、はじめまして。バッグ
ックバックどっちだろう。激痛エステとか私多分ね、あのね、肩がめっちゃ凝り固まったりとかしとるんですよ。私めっちゃ顔のリンパとか流してみたい。めっちゃ楽しみ。みんなありがとう、本当に応援してくれて。もうすぐ45分になる。ウィーンウィーン。パックかな、どっちだろう。え、ツイさんのグッズえユミリンさんが言ってた。かわいいよね、ツイさん。そうだよ、5、6時間目だからみんなまったり来れる。みんなが他のメンバーに行ってなかったらね今から寝るって。私は今から準備する。寝れる時間余裕でありますね。なのでみんなご心配なく。ねえ、ありがとうございます。ユミリンさん、明日会えたら。みんなありがとう。みんな、やりたい。チャケさんと2人で韓国からショールームやってほしいです。やりたい、やりたい、やる。通り過ぎていった。今日はしび旅行の顔してないから、まめさっちゃん可愛い子のような、いろんな私になれちゃいます。なんか最近のさ、ファッションのさ系統がさ、結構ストリート系ファッションだったから。どう、私すごいでしょ。ファッションとファッションでこんなに変わります。こんなに変わっちゃうんだぞ。おやすみなさい皆さん。それがとっても楽しい。そうだよ、あれか、ドップラー効果だ。よかったら、たくさんお話ししましょう。45分だね、みんな。ではでは、改めまして皆さんありがとうございました。皆さんありがとうございました。応援楽しかったですって、はあ、ありがとうございます。本当に楽しかった。スクショ、これのね、これはね、ここがね、こうなってる方が可愛いんですよ。スクショ、スクショしたいというコメントがありましたので、スクショタイム、スクショタイム。ねえ、これめっちゃ可愛いのつけてたの。可愛くない？カシャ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 。私めっちゃ半袖なんだよ今。自然な笑顔、自然な笑顔。じゃあみんな笑わせて私のこと。ありがとうございます。ウインクください。おやすみ。私最近霊感強まったかもとか言って、いや嘘、そんなの信じない、お化けなんてないさ。ではみんなおやすみ。みんなおやすみ。また明日も見に来てね。あ、危ない壇上、危ない壇上。
13位ピオーネさんありがとうございます。12位マルトムちゃんありがとうございます。11位東京特許局局長さんありがとうございます。10位おみかんさんありがとうございます。9位グラファンさんありがとうございます。8位笠置さんありがとうございます。滝野さんのファンの方ありがとうございます。喉の調子なんか謎に良くなってる。みんなありがとう。7位ウアンさんありがとうございます。6位ミエ HK さんありがとうございます。5位ネカガイさんありがとうございます。4位9じゃないクオーさんありがとうございます。3位ジトクさんありがとうございます。2位釣りバカ星人さんありがとうございます。そして第1位ケンケンさんありがとうございます。みんなこの後私お風呂入るけどちょっと怖くなってきた。みんなはもうお風呂に入ったよね。そうだよね、そうだよね。まあいいや、大丈夫。息をする心のミュージックビデオを見ながらお風呂入るし怖いものなーいや。ではまた明日は直接会えるお話会 in 幕張です。押し増し券使います。そして26日、あさっては幕張にてミニライブ、そしてグループお話し会がありますので、これ当日券ありますのでぜひ皆さん弾丸で参加しちゃってもいいと思う。では皆さん祭りだ祭りだ祭りだ STU 祭りだ。というわけでみんなありがとうございます。わー笠置さんありがとうございます。わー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 祭りだ祭りだ。じゃあみんな楽しみましょう。明日配信最後のあっち向いてほい、いきますよ、せーの、あっち向いてほい、上余韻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 ウィーガシャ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 ーン、ガンダム、あ、おやすみなさい。じゃあ私のおやすみの挨拶、私がおやって言ったら皆さんすーみーって返してね。今日も一日ありがとう。おやおや、魔法の合言葉おや。このボタンを押すのがこんなにも寂しい気持ちになるだなんて。じゃあねみんな、明日私お話し会5、6時間目だからそれまでには起きてよ。それに間に合うように起きるんだぞ。ではちょっと私も それを重んじますわ。ちゃんと絶対に起きる。では会場で会おう、幕張で。